こんにちは。今日はバイクとか車用の、コーティング剤を使って、ギターをきれいにしていこうと思います。用意するもの、バリアスコート、キッチンペーパー、ちょっと汚れたギターです。まずキッチンペーパーにバリアスコートを振っていきます。そしたらつけていきます。ああ、本当はやるときは弦とか外してくださいね。ちゃんとやるときは。これ金属面にも使えます。あと、こういう、ピックガードとかにも使えちゃいます。基本的にどこでも使えます。でも、ラッカー塗装には、ちょっとやんないでください。ラッカー塗装だと多分、怖いんで、コーティングされてないんで。あと、こういうところ、細かいところとか、まあ、今回は全くないですけど。で、ある程度やったら、新しいキッチンペーパーを出して、で、今コーティング剤塗ったんで、それを拭き上げていきます。だいぶ綺麗になったのが、わかると思います。このツヤ感がね、違いますね。このピックガードとかすごいツヤツヤしてます。で、裏とかももうさっき使ったのでいいんで、こう拭いていきます。足りなかったらもう全然足してもらっちゃって構わないんで、こうやってコーティングしていきます。で、そしたらさっきと同様、乾いた方で拭き上げていきます。終わりです。これですごい簡単に綺麗になります。ポリッシュとか自分いつも使ってたんですけど、なんかそんな綺麗になんねえなと思って。やっぱり光沢出したいじゃないですか。だから、ちょっとバイクでいつも使ってるやつ使ってみようと思ったら結構良くて、で、なんかすごい綺麗になったんで、まあこれからもこれ使っていこうかなって。ネックとかにやるとすごい滑るんで、それはまあ個人の好みですけど、滑るのが好きな人はこのネックの方にもつけてもいいんじゃないですかね。指板は多分あんまやんない方がいいと思います。はい、どうですか？結構綺麗になりました。はい、ご視聴いただきありがとうございます。お疲れ様です。ぜひ皆さんよかったらやってみてください。さようなら。